はい、どうも、ジャルです。さあ、今日もエボニープレイ配信を始めていきます。ということで、なんかちょっとね、マイクの調子が悪い感じがしていて、もし聞き取りづらいとかあれば、言ってもらえると助かります。はい、ということで、今日のエボニー配信では、えっと、データ大好きジャルさんということで、ちょっとね、先日の SVS からちょっとデータを取り始めまして、その辺のね、話を、していこうかなと思います。はい、よいしょ。で、いつも通り、プレイしながらね、ちょっとやっていくんで、ちょっと待てよ。ダブルドロップマシマシの構成でいこう。お気に絞れ。よし。はい。いや、ちょっと待てよ。あと、ちょっと担当感をね、見たくて。やった。強制労働ができるようになってる。はい。いや、なんだ、収容所、私24万人収容ができるように、してあるんですけど、これ6時間に1回しかできないじゃないですか。もちろんね、ジェム払えば加速できるんですけど、でも6時間って、睡眠時間とかも考えると1日あたり多分3回ずつぐらいで、解放と強制労働の2種類で、1日あたり6000しか消費できなくて、えっと、キルイベントをやんなかったとしても、14日でしょ？ 6×14 で、6、84? 8、8万4千人か。8万4千人しか消費できないんですよ。でも、24万入るんですよ。っていうね、これなんか、どう、どういうことなんだろう。ジェム使って分回せっていうことなんですかね。この、労働要件、これ2倍にしてもらえる額も2倍にしてほしいんですけど、40まで見てっても特に数が増えるだけであんまり意味がなくて。ピーユーズさん、コンジャルは今のところよく聞こえます。よかったです。ありがとうございます。じゃあマイクは問題なさそうですね。なんか私のなんか音がよく聞こえないだけなんだな、きっと。はい。なんかBGM いつも流してるやつがいつも自分に聞こえるようにしてたんですけど、なんか聞こえなくて。マイクの方が問題なければいいかなと思います。エフェクト見れなかった。まあいいや。はい。ということで、このね、捕虜のシステムは、実質資源とか名声なので使ってはいるんですけど、一番欲しいね、名声こそジェム払いたいんですけど、50名声じゃ大したことないか。はい。これ、ね、生産力が上がったら、ジェム使っても価値あるんだろうなと思いつつ、はい。なんか、この収容所の活かし方がよくわかんないなと思う今日この頃ですっていうのと、ちょっとね、先に野党の、さっき、これ、班長のレベルを33まで上げたんですよ。うわ、まだ中級。はいはい。はいはい。これなんだっけ1150、1100。今いくつ今いくつなんだい？ 150、100、150、100。150、100。両方足りてね。ジェム、ジェム強化しなきゃな。オッケーオッケー。ひらみさん、こんばんは。初めてほぼ開始に間に合いました。ありがとうございます。はい、ちょっとだらだらと喋っていく配信ですが、よろしくお願いします。はい、ってことで、こっちは OK かな。はい、世間話でようやく、えっと、君主レベルが33になりまして、一時的にアラビアに変えて、一気に貢ぎ物突っ込むっていうことをやって、無理やり33に上げました。
はい。9月ぐらいにね、羽取りにチャレンジしたいなと思ってるんですけど、それまでに34にするためにはって、逆算するともうここで仕掛けとかないとな、1回と思って、33にして、そう、33にしたことでね、この訓練上限が上がることができたので、で、8月末におそらく、およそね、多分3ヶ月ぐらいで34に行けそうだなっていう見込みなので、その頃にはまた訓練上限が上がるので、そのタイミングで一気に T1 を増加する予定です。はい。で、なんだっけ、サーバー福引き。PC でまだ見てなかったから光ってるんだ。はい。で、データ、データ、なんだっけ、なんて書いたっけ。データ収集開始しましたみたいなのが、最初のテーマで書いてるんですけど、まあ、何の話かっていうと、あれですね、サーバー戦争の記録ですね、をちょっと残し始めましたっていうものになってます。えっと、これね、この前のサーバー戦争の結果なんですけど、残念ながら、オートをね、占領されてしまって、ポイントがね、50%、取られちゃったんで、大変なスコアになってたんですけど、まあ、相手のサーバーさんはね、ちょっと、まあ、我々よりちょっと早い。まあ、ちょっと早いっていうかね、単純に、レベル39、37から39の人がなんかゾロゾロいてめっちゃ強かったんですよね。はい。やばかったですね。なんか全然勝てる気しないなみたいな感じで、はい。援軍も強いし、ラリーも強いしっていうすごい、サーバーとの戦争で、まあちょっと負けてしまったんですけれども、まあその中でもね、すごい、やっぱポイントをね、いつも取ってらっしゃる方っていつも一緒だなっていうのとか、ネガティブスコア、ロストスコアですね、取ってる方も結構、いつも似通ってるなって気がしていたので、まあ、今後ね、サーバー戦争に力入れるにあたって、えっと、まあ、どういう人を参考にしようだとか、どういうところ改善すればうちのサーバー強くなるのかなみたいなのがちょっと気になって、データを残し始めましたっていうのが、前回の、前、前回っていうとこれか、前々回のサーバー戦争から、そんなことを始めましたと。ちなみに、私は、6800万なので、初めてシルバー2かなの、リワードをゲットしましたね。はい。シルバーに。自分だけで頑張って、なんとか3000万ぐらいで、あとは、同盟でね、援軍入れたりとかで、頑張って、稼ぐことができましたというところで、初めて、ここまでポイントが、取れたんですけれども、えーっと、ポジティブスコア6800万に対して、ネガティブスコア6600なんで、かろうじてプラスポイントみたいなね、そんなところになっていて、やっぱね、ポジティブスコアをね、増やしていきたいところですよね、と。はい。で、えーっと、やったこととしては、この同盟とか、人の名前とか、スコアみたいなのをですね、ポジティブスコアね、ネガティブスコア全部、Excel にぶち込みましたというのが、やったことでして、っていうので、画面に表示しておこう。ちょっと待ってください。よいしょ。ちょっと待って、今なんかね、軍が帰ってきた音がしたから、ちょっと出撃させてほしい。174.8。あれこれ以上軍の送れないって言ってる。なんでさっき帰ってきたような素振り見せたじゃん。違う。戦闘が終わっただけだ。はい。じゃあ、いいです。えーっと、お家の中の方が音が静かなんで、こっちにしよう。よし。で、データが、これね、ちょっとスマホとかから見てる方は、ちょっとちっちゃくなっちゃうの申し訳ないんですけど、大きくすればいいか。ちょっと数字を、文字を大きくして、ちょっとね、いろんな人の名前が、あのなんか文字化けとかしてて、なんかすんごい合わせるのめんどくさくて、一件一件ね、人の
名前をこのクリックして、そのサーバー戦争のところで、ちょっと一瞬消すか。そう、例えばね、読めない方、もうこの20位の方とか全く読めないんですけど、こういう方って、もう名前とか打てないんですよ。無理じゃないですか、こんなん解読のなんで。でも、ここでね、詳細とか見て、人をサーチしたことある方は多分ご存知だと思うんですけど、ここのね、コピーマークとか、単純にここ、あ、選択できないわ。選択できない。そう、ブックマークと勘違いしてた。そう、このコピーマークがあって、コピーが完了しましたって出るので、そう、PC から、エボに開いて、ここのコピーやれば、どんどん名前は入れられますと。で、ただ ID だけはちょっと手で打たなきゃいけなくて、で、最も重要なのがこの ID だと思ってますと。はい。っていうのは、私ね、この方のお名前見たことないというか、サーバー戦争を2回分ですね、今ランキング取ったんですけど、明らかに前回いない人がいるんですよとか、名前が変わってるんですね。頻繁に名前とか同名が変わっていて、名前と同名を記録したんじゃ意味ねえなっていうことに気づきまして、っていうのがあって、名前取ります。で、合わせて ID も取ります。で、それぞれのポジティブスコアね、ネガティブスコアを弾き出しますみたいなことを、やりましたと。で、ちょっと、ID はね、ちょっと今全部入れきれてないんですけど、一応、ポジティブスコアのランキング100位、ネガティブランキングスコア100位の、人を、全部突っ込んで、あと残りのこの ID のところはね、0のところは ID を後で埋めていこうって思ってるところですね。なので、そう、この、赤くなってるのは、数字が、重複したときに、すぐ赤く警告が出るようにしていまして、はい、手打ちなもんでミスが起こるかなと思ったんで、そのミスにね、すぐ気づけるように、はい、なんかこんな仕組みを入れつつ、で、重要なのが、よく言われると思うんですけど、そのネガティブスコアってなんか叩かれがちですみたいな話があったりとかしますと、ネガティブのランキングが上だったりとかするとね、怒られちゃったり。なんというか、負け格の試合だったら別に、ね、ネガティブスコアで5位に入って、なんか跳ね取るのって別にいいじゃんって個人的には思ったりするんですけど、今回みたいにね、王状取られた時なんてもう絶対勝てないんだからはい。相手にもよるよなと思いつつ、とはいえね、ネットスコアが高い人、もしくはポジティブスコアに名前あるのに、ネガティブスコアのランキングに名前出てこない人って、ゴーストがうまかったり、ゴーストじゃねえ、なんだ、バブル落ちを見つけるのが早かったりだとか、こっちのサーバーに飛んできた人を即見つけて、ハントしてる人だと思うんですよね。で、そういう人、やっぱ上手い人っていうのを見るのが多分一番参考になるかなって思っていて、そういった人をね、探すのに役立ちそうですね、というので、ネットスコアとかをね、ちょっとこれで、あれ、何行目までなんだっけ。はい、ネットスコアを出していくのが重要かなと思ってますと。で、136行目まである。なので、ネットスコアは、便利なスピンのやつを使って、あれ、なんだっけ、スピルだ。スピルっていうなんかね、やつを使うと、136だっけ忘れちゃった。136足す E の3の E の136ってやるとこれ全部バッて入るんで、こんな感じで、ネットスコアが出ますと、ポジティブ引く、ネガティブの差みたいな感じですね。もともと、ネガティブスコアはちゃんとマイナスで出るようにしてるんで、足し算 D 列と E 列を足し算しただけなんですけど。で、さらに私、右側にスライドすると、ネットポイントでランキングが変わるように相当してありましてっていうのがこっち側で、っていうので、ネットスコアのランキングで見ていくと、今回一番すごかったのが APTX さん。で、2番目がデュークさん。3位が MR62 さん。4位が KJ さん。5位がレイさんみたいなところが分かりますと。はい。で、
すごいのが、このTMI って私も所属している同盟なんですけど、このケイさんかな。ケイさんがね、すごくてですね、この方、ポジティブランキングに名前あるのに、ネガティブランキングに名前ないんですよ。これ多分めちゃくちゃすごくて、そう、アーチさんもそうだ。はい、アングリーガッキーさんもそうだ。なんなんだ、うちの同盟。みんな強えな。これってつまり、相手のバブル落ちだとか、相手が攻撃した隙を横から殴るみたいなことをして、一方的に勝っているんですよね。一方的に勝つことが多いと多分こうなるんですよね。その正面衝突ではなくて、不意打ちで仕留めるっていうことをしっかりやってる方たち。これもめちゃくちゃ稼いでる方たちで、私、すごい頑張って、この程度なんですよ。6800頑張ったけど、結局6600失ってるから、たった 1.3M しかプラスなりませんと。それに比べてこの方たちの凄さよっていうね、ところが、すげえなって思っていて、あとはね、桁違いのね、はい、APTX さんとデュークさんは、毎度すごいんですよ。ぶっ飛んでんですよ。あの、まあ、今挙げた方たちって、みんな35、あれ、ケイさんっていくつやっけな。ケイさんも35だっけな。ちょっと見てみよう。気になるんで見てみよう。見に行きます。ケイさんっていくつだろう。あ、ちょっと研究と建設やりたい。話途中だけど、研究と建設をちょっとパッてやります。が、先にケイさん見よう、ケイさん。もうね、さっきのKJ さんでしょ、デュークさんでしょ、もうね、お城からしてね、素晴らしいですよね。どこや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 。あれなんかさっき、アーチさんおった。アーチさん35だよな。そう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 。あれケイさんが見当たらない。見当たんない。どっか、わかった。ピラミッドの旅に出てるわ、多分。ピラミッド勢のはず。違う。この辺。ブルースカイさん。ありゃいない。この方は多分違う方だよな。まあ、いっか。もうね、探すのめんどくさくなってきたな。いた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 。違う。ケイさん、レベル33だ。すげえ。ケイさんはレベル33ですね。これは、私も頑張らないといけないな。はい、そう、さっきのね、ケイさんなんですけど、サーバー戦争のポジティブスコアランキングで、この18位に位置していますと。で、ネガティブランキングに、そう、目立つ名前なんで、見逃さないはずなんですよね。ネガティブランキングに、やっぱいらっしゃらないんですよ。いらっしゃらないんですよ。ということは、100位より下、まあ、100位で、8名が失っちゃっているので、まあ、それ以下の数字がね、ちょっと見ることができないんですけども、まあ、この8メガ以下のマイナスだったということですよね。いや、すごいですよね。まあ、なかなかその無傷で戦うことってできないとは思うので、全く損失がゼロっていうことはないはずではあるんですけど、その10%のポイントを失ってないっていうことなので、いや、すごいなっていう、はい、やっぱね、こういった方たちをね、目指していきたい。ちょっとね、まあ、デュークさんとか APTX さんとか、ちょっと、だいぶ天井な天井人な感じがあるのでやっぱサーバー戦争って、こっちのパワーも強くないと、なんていうか掛け金みたいな、こっちの種線がでかくないと大きくかけれませんみたいなところもあるとは思うので、はい、私レベル32になったものの、まだ施設がね、全然レベル32にできてないので、今T13 を作れるのが歩兵だけなんですよね。っていうので、
最弱の T32 だと思っていて、なので、ちょっと、まだね、戦力が充実してないんですよね。でも、ね、そんなこと言ったら戦争できないので、それでも戦いに行ったら、まあちょっとこのざまなんですけれども、このざまどこだここね。はい。しっかりね、ポイントをね、稼いでいきたいなというところですね。はい。で、まあ、この戦争をそう見て、この戦争のデータを見ていくと、まあ、ちょっとワーストとかをね、見ることが、できていて、ああ、めちゃんこポイントを取ってたけど、めちゃんこ失ってるなーだとかね、見えて、つまびらかに見えてしまうので、まあ面白いなという感じですと。はい。で、おもろいのがこの ID が、ID がこれ、236で始まるのって相当新しいんですよね。こういう方って、なんか、いつ作ったのかな、このサーバー戦争が始まった時作ったのかなみたいにちょっと思っちゃうような感じがしてきて、そう、ID とかで多分ね、相当すると、これ高順にした方が分かりやすいか。あ、ネットがあるからダメだ。まあ、いっか。はい。この方は、後から始めたんだなっていうのが ID を見ると一発で分かって、すごく面白いですね。はい、226で始まる方とかね。あ、これあれだわ。こういう時には、ここで、条件付き書式設定、セルの強調表示、指定の値より大きい。で、なんか、バグった。217より大きいとかにすると、はい、ロナルドさんなんだ。ロナルドさんめっちゃすごかったんだよな。ロナルドさん、名前読めない方さん、エヴァーソングさん、ムーンさんなんかが、結構、アカウント作りたてなんだな、みたいなのがね、分かったりしますね。ひらみさん、私今回無傷で相手 13M パワー削ったのあってびっくりしました。おー、すげえ。無傷でですか？一方的に、一方的に射撃とか、あれで、工場兵器で倒したんですかね。すごい。いやー、そう。それがいいですよね。いや、無傷はすごいな、それにしても。ちょっと食らうとかならわかるんですけど。いやー、そうね、そういうのがね、目指すところだと思うんですよね。なんとか射撃を強くして、23、間に合う、間に合った、OK。私も、その高みに行きたいところなんですけれども、はい、ちょっとね、やっと城壁が今日、建設のタイミングなんで終わるので、レクセルさん、こんじゃるわ。いつもありがとうございます。そう、城壁がやっと作り終わるので、野党をね、城壁がレベル30に上がれば、野党を建設できるようになるので、野党上がったら、はい、車上をね、上げるっていう、もうなんか、大変すぎるよな。やろうかなと。ひらみさん、正確には一人死んでたけど、生存に転換されてて、いや、一人だけて。すげえ。一人しかでも死んでなくて、そう、生存への転換のやつもあれも重要ですよね。えっと、攻撃敗北数とか、これかな、私が、自分より格上だけど殴りに行ったやつ。はい、死亡から生存に転換ってこれですよね。いや、そう、この辺のやつ重要ですよね。あの、私も研究でマックスに
マックスにしました、確か。どこだ、医療援助。この復活とか救助。この辺ですよね。素晴らしい。ちょっと待ってください。忘れてた、忘れてた、忘れてた。研究をしようと思ったんだった。研究ちょっと待ってよ。今、学費往生にいる。建設をしよう。建設をしよう、建設を。あ、私なんか、画面が Excel 出しっぱなしでいろいろやってた。失礼しました。はい。よいしょ。ちょっと今日はですね、うちのサーバーは王の対決の、都市発展なので、建設と研究をね、進めようと思っていまして、で、あの、今、自然蔵のこの資源たちで、建設をね、一通りやっていこうかなっていうので、今やっていますと。で、建設の消費還元か。建設の消費還元が、今500を超えたところで、この1800を、1800、1.8メガを今目指しているので、1.8メガを目指して、ボンボン使っていこうかなというところですと。今どうなった？もうね、恐る恐る。本当は、Excel で計算してやってるんですけど、今ちょっと配信中でめんどくさくてサボりました。よいしょ。よし、これで OK。あと3分ぐらい待とう。はい。何の話だっけ？そうだ。そう、ということで、サーバー戦争ね、強い人が見えてきたのがおもろいなっていう話と、あとは、そう、これが、結局今回のサーバー戦争の結果はこうでしたっていうのと、えっと、1186ユーザーって、これうちのサーバーのやつですね。えっと、せっかくサーバー戦争で情報を残したから、もうその勢いで戦力と名声のランキングも全部残そうって言って、勢いで、作業し始めましたっていうのがこのシートになってますと。はい。ね、もう深淵に行っちゃってますね。これ、私こういうデータいじりが大好きなので、楽しくなっちゃってどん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 エスカレートしつつあるんですけれども、はい。今はね、戦力ランキングで、まあ、相当していますと。まあ、これも5月17時点で、ちょっと古いので、また2週間に1回ぐらいのなんかスパンでやるかなっていうので、そう、サーバー戦争が終わったんで、そろそろ更新しようかなみたいなところで、また止まってましたと。はい。ちょうど2週間後が明日なので、明日あたり作業でもしようかなみたいなところで。はい。で、まあ、もうすでにパワーが変動していたり、同盟が変動していたり、これユニオンじゃないよな、アライアンスだよな。なんか、スペル違う気がする。まあ、いっか。はい。あとはね、名前がね、めっちゃ変わってるんですよね。っていうのを、なんか記録をね、残そうかなと思って、救命っていうところも入れて、はい、この人がアカウント買ったわとかも、情報を残していこうかな、みたいに思っていますと。はい。そう、戦争ゲームなんでね、潜伏が簡単にできちゃうんですけれども、この名前は変更できても ID は変更できないので、ID 押さえとけば別にカンパできるなと思って、はい、なんか ID リストをね、作り始めましたと、なんかおかしいことになってんぞ、これ。はい。はい。てな感じで、はい。いろんなデータをね、残していって、どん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 このポジティブ、ネガティブ、ネットスコアみたいなのを残していこうかな、みたいに思っていますと。せっかくなので、前回のサーバーセンサー、センソのね、ランキングかな
もうちょっと見ていこうかな。はい、前回も、1位が APTX さんで、2位がデュークさんということで、この2人、お二方はね、常連ですね。本当に強いですね。で、レックスさん、えインティウムさん、オスドさん、で、またケイさんがいらっしゃる。すごい。で、アラヤさん、うん、テストメントさん、お、シャチプさんもいる。はい。なんか、やっぱね、常連さんがいらっしゃいますね。で、そうだ、私的に一押し、本当にすごいなと思ったのがロナルドさんかな。ロナルドさんがね、9000、今回もなんですけど、9400万ポイント稼いで、失ったのが4600万。この方、すんごい張り付いて、敵のバブル落ちのを見つけたりとか、そこにアタックを仕掛けてたりしてるんですけど、同じ同盟の方だからわかるんですけど、このロナルドさんって、そんなに戦力ないんですよ。あれどこだどこだ。さっきの表から見た方が早かった。今 21.3M。まあ、戦争中はもうちょい上がってたので今下がっちゃってるんですけど、確かでもこの方、あ、それこそさっきの、ロナルドさんが、さっきのユーザーのとこ見ればいいのか。ロナルドさん、ロナルドさん。ロナルドさんは、でもこの時も 31M しかない。そう、31M しかないけれども、この時のサーバー戦争でも5200万稼いでいて、今回のサーバー戦争でも9400万稼いでるっていうね、めちゃくちゃ努力の人だな、この人みたいに思っていて、はい、なかなか、貼り付きとかめちゃくちゃ大変ですけれども、なんか、四六時中張り付いてバブル落ちチェックしたり、ワープした人チェックして、あのつ突撃しているとこんなに稼げるんだっていうのがね、すごくわかる。はい。ティミーのロナルドさんはめちゃんこすごかったですね、この方。素晴らしいと思います。はい。そう、いつかね、跳ね取りをしたいなと思って、サーバー戦争でポイントを稼ぎたいなと思ってるんですけれども、ちょっとね、そういう時にはね、あの、もう朝から晩まで満喫にこもるとか、そういうムーブじゃないと、ちょっと家でずっと張り付いてスマホ見てるの多分厳しいなっていう感じがするので、なんとか精神と時の部屋みたいなね、ところをね、ゲットして頑張りたいな、みたいなところを思ってますね。っていうのでね、日程が大事なんですよね。あの、土日、土日使っても問題ないところみたいな。PU さん、得点の取り方まで見えてくるんですね。そうですね。そう、見てると、もう正面衝突よりも、やっぱり、バブル落ちをしっかり狙って、APTX さんもそうだったんですよね。この方、元同じ同盟なのでよく知ってるんですけれども、本当に張り付いて、こっちのサーバーに飛んできた人すぐ見つけて攻撃すると。で、デュークさんも同じだったんですよね。で、デュークさんの場合は、めちゃんこ強い人にも戦いに行くので、損失も火力もポジティブもネガティブもすごくでかくなってるんですけれども、APTX さんはもう本当に、きっちり格下を探して、ひたすら追撃するっていうのをやってるイメージですね。はい。いやー、二人ともめちゃくちゃすごいです。はい。で、そういうの見ていくと、貼り付きがうまい方はこういう方なんだなっていうのがそう見えてくるなと思って、はい、データを作っててもう楽しくなっちゃって、もうじゃあ全部埋めようって言って埋め始めたのはこれですね。はい。っていうので、そう、前回のランキングとかもやっぱり、まとめると、やっぱ似たような方が、上にいたり、必ずしもパワーが強いからサーバー戦争で活躍してるかっていうとそうでもないと。424とか
100メガしか、ない方も、結構上位にいたりするので、はい。このパワーはね、メガです。ひらみさん、マニアック。マニアックです。はい。もう私ね、バリバリな理系上がりなもんで、会社もめちゃくちゃ IT 系なもので、こういう、データ使っていろいろやるのすごい大好きですね。もうなんかグラフとか作りたくなっちゃうなって思っちゃう感じですね。はい。この、ID とかもこんなん、照準とかにしてやると、あ、早く始めてたんだなとか、あれ、私どの辺だ？私はどこにいるんだい？私は203番目ですね、この流れで言うと。うちのサーバー、記録を残してる中のうちのサーバーの中でも203番目とか、そう、私ね、遅めなはずなんですよね、始めたの。遅め、まあ遅めって言っても真ん中ぐらいか。まあこんなもんか。でもなんかどんどん進むと、あれ急に2000台の人が結構いるなとか、それなのにめっちゃすごい人いるなみたいなのがね、見えてきてとてもおもろいですね。はい。いやー、ムーンさんもロナルドさんも、桁が違うんだよな。22から始まるんだよな。片や 1.6B なんだよな。これ何が起こってんだろうな。これすげえな。どんだけ、どんだけ課金したんだろう。あれハングリーガーキンさんも2.3、2.3B あるけど、ID2080 で比較的若いな。すご。はい。まあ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 、いいや。はい。っていうのをね、こそ、記録を残して、楽しんでいるところですと。で、っていうので、そう、こういうね、ランキング大好き勢なので、ランキングとかデータとか大好き勢なので、ちょっと今後ね、こういう記録を残していって、自分のそのサーバー戦争の記録みたいなのを振り返っていきたいな、みたいに思ってますと。まあ、そんな話でした。はい。非常にちょっとマニアックな話で、聞かれてしまった方もいるかもしれないんですが、あ、やべえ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 、何やってんだ。ずっと話をしてて、建設をするのを忘れていた。えーっと、木工所あげるか。よし、OK。で、あとは研究もあげよう。いやー、ちょっと、研究あげんのが大変すぎなんですよね。あ、やっとですね、やっと、君主レベルが33になって、学費もレベル33になったんで、やっと特別になれました。彼は特別な存在です。研究速度25%アップ。25%アップしたけれども、それでも研究が辛い。あ、平井さん引かないです。尊敬です。いや、はい、そうだ。えはい、でもこんなことばっかやってます。いやー、もうね、楽しくなっちゃうんですよね。こういうのやってると。あの強くなってからやろうってずっと我慢してたんで、そろそろ頑張ろうと思ってるので、戦争を。はい、なんか始めちゃいました。ピーユーさんうんすごいです。ありがとうございます。はい。あの、いずれ羽取りを頑張りたいので、ちょっと強い人を参考にして頑張りたい今日この頃でございます。でね、その戦争を頑張るためには、このデバフを上げなきゃいけないんですけど、こいつら、こいつら、賢者の石、ゴリゴリ減るんですよ。マジ、やばいですね。今まで、賢者の石めっちゃ余ってるじゃんと思ってたけど、本当に足りなくなってきて、これは168か。なんかデバフデバフに必要な賢者の石、マジでエグかったんですよね。
これ18を上げるんだもん。やっぱこれ219だもんな。こんなん、10これ確かね、目くらましを22に上げるやつが330とかって気がするんですよね。10回レベルアップしたらなくなるんですよ、すべて。おかしいですよね。ちょっと、辛すぎるんだけどな、みたいに。お、レクセルさん、さほど重要ではないのですが、いつもの BGM ついてないです。ですね、その BGM がなんかうまくいかなかったんですよ。やっぱり聞こえてないんだ。なるほど。えーっと、これで聞こえるようになるかな。なんか、多分 OBS を起動した時の規定のステレオが、聞こえた、ありがとうございます。そう、なんかこのね、設定がなんかミスっていて、これなんでなんだろう。まあまあまあいいや、まあいいや。ありがとうございます。聞こえてなかったんですね。失礼しました。あの、せめてゲーム音は流しててよかった。はい。そう、目くらまし、22から上に上げらんないんですね。OK。これで33になったらこれやんのか。いやいや、ありがとうございます。助かりました、レクセルさん。そう、音ないとね、寂しいかなと思って音出してたんで。ほら、この目くらましの研究がですね、ゴールドが3000万必要で、こっちはギリ許そうって感じなんですけど、賢者の石が373必要なの、ちょっと、やばいですよね、これ。これ、22、今22でしょ？ 23、24、25で、3回レベル上げますと。で、どんどん、要求数が上がるから、多分これで、300、約400、400、500、600って上がって、多分1500ぐらい取ってかれるのかな。やば。でもデバフが56%も今下がっていて、どんどん、多分70%減ぐらいまでできるのかな。これ強いので、これをね、優先的に上げたいんですけれども、なかなか上げきれなくて、どうしようかなと。このね、デバフを、でもね、工場兵器のデバフは上げよう。工場兵器のデバフを上げよう。ひらみさん、本当バイキング重要ですよね。いや、本当そうだと思います。私、昨日めちゃんこバイキングやってました。今日はもうちょっと配信しながらのバイキング大変だなと思って、いくつかは、遺跡に出したり、名前が出てこない。資源採集か。資源採集に出したので、あれなんですけど。バイキング、バイキング出そう、バイキング出そう。はい、もうこれを、いや、スタミナがですね、この前の資源の消費還元の時に、たくさん100スタミナもらったはずなんですけど、これ170ぐらいだったはずなのに、もう40まで減りましたね。ちょっと、何言ってるかよくわかんないですよね。ちょっと超スピードとか、じゃあそんなんじゃ表せない恐怖を味わった気がするんですけど、ちょっと、信じられないほどなくなっていて、その代わり、だいぶ集めていって、魔女もですね、これまでその、魔女って、なんか何のために狩るのかなって思っていたんですけども、魔女の宝箱ね、実は賢者の石があるということに気づきまして、魔女も、魔女狩りもめちゃんこやり始めました。っていうので、はい、73、30とか、山田かつてないほど魔女の、宝箱を今集めています。これまでは魔女の期間って大体スルーして、ケルベロスとか BR ばっかり勝っていたんですけど、魔女初めて今勝っていますね。でゴーレムとかカメもそうなのかな、何かに特化してるのかな。ヒドラも
君主エキスポがもらえるんで優先的に倒してるんですけども。っていうことをしてると、もうなんかボス、ちょっとやってな、ボスめちゃくちゃ大事だよな、ボスめちゃくちゃやんなきゃなってなると、スタミナがなくなるんですよね。よくできてるよな、マジで。で、スタミナ、ボスラリーがしたいってなると、張り付く時間が増えるんですよね。えぐいよ。はい。もうバイキングでこの賢者の石に落ちるのも嬉しい、嬉しいです。はい。ってことで、何の話だっけ。まあ、データの話は、さっきのところで、こういうのやり始めましたっていうところの話で、今後もね、サーバー戦争だとか、定点観測みたいなことをしていって、まあ、人の強さの推移とか、名前の変化の遷移とか、見ていきたいなというのをちょっと追っていきたいなっていう感じですと。で、まあ、できればね、同盟ごとに、まあ、ここが強い弱いみたいなのとかをね、なんか残したりとか、していくと面白そうだなと思っていて、いろいろ情報収集をして、なんか、自分の何かに活かせたらな、みたいに思っています。はい。っていうね、とてもマニアックな内容でしたと。はい。で、この話の流れのところでね、結構振り返りのところも結構話をしていたんですけれども、そう、サーバー戦争は初めて、シルバー2の、報酬まで行ったので、ちょっとその開封祭りを、そう、まだ全然開封してないんだよ。開封してないんだな。あ、そう、同盟総動員もね、ちょっと、先にサーバー戦争。サーバー戦争は、妖精も結構、取りました。はい。妖精、今までながらで一応取ってはいたんですけれども、主に取るときって相手のサーバーにいるときに妖精取ってたんですけど、こいつって実は勲章エキスポ 5K 手に入るんですね。これまあまあ偉いかなと思っていて、スタミナ2で 5K 勲章エキスポって多分まあまあいい効率なんじゃないかなと。で、一応ね、サーバー戦争のポイントにもビビたるものでも入りますし、実際1400ポイント、まあ相手サーバーだと2倍だったかな。なのでもうちょっとポイント入ってるんですけど、1400を100個取ればね、それだけで14万ポイントなので、3日間バブルしてたとしてもね、ちゃんと多少なりとも貢献ができるので、炎の精霊重要なんだなというところで、まあ、前々からね、一応、スタミナが余ってたり、コーが余ってたら結構やってはいたんですけれども、はい、今回は特に結構頑張りましたっていうので138。いやー、君主エキスポ25、ありがとうございます。はい、で、閉じちゃった。閉じちゃったけど、そのついでにレイド出そう。お、ケルベロス行きたい。ケルベロス行きたい。ケルベロス行きたい。わー、今にあった。はいはい。で、イベント的には、そう、ベイヤールとかケルベロスは、まあ、いつも通りたくさん勝っているので、まあ、これは、また来週の火曜日ですかね、まで、どんぐらい借りましたっていうのを残して、そのために、取っておきますと。で、まあ、タックスギフトも、まあ、いつも通り貯めて、この、ラッキーボックスもいつも通り貯めて、ラッキーボックス今何が出るんだろうな。私はラッキーボックスは基本的に優先順位は、停戦協定かな。停戦協定が出るときは停戦協定が出る箱を優先していますね。停戦協定いくつあっても困らないかなっていうので。で、その次が君主エキスポ、建設のスピードアップみたいなのをいつも狙ってピックアップしてますね。はい。ということで、これだ。そう、サーバー戦争宝箱。いやー、これね、命の源とか24時間スピードアップとか強化石で、秘宝ボックスもね、集めたかったので、
一応、命の源が今多分終始プラスのはずなんですよね。一応そう、これカウントしていこうと思って。まずこれ、命の源5でしょ？ 5。お、1万ジェム。命の源、これで20。あ、レースの地、手に入った。で、ジェム8000の、あ、これ違う。これトレジャーハントのやつだった。間違えた。これサーバー戦争。20足す20で40。40、アーヒーホーボックス嬉しいですね。ジェム1万5000、でかい。で、40プラス35、75。はい、ジェムも跳ねました。75。で、シルバーに。で、命の源50なので125かな。命の源125ゲットすることができました。で、まだ生き返らせてないんですよね。戦力アップの王の対決が来たら生き返らせようかなと思って今取ってありますと。で、私、今、1回で復活させられるのが、56万、戦力56万までなんですけれども、何回分だろう。39回残る。なので10回。だから10。だから39。なので、圧倒的命の源終始プラスですね。まあ、124じゃから80ぐらいか。まあ、80ぐらいの、命の源プラスということで、頑張った回があるかなというのと、ジェムが増えましたね。さっき38万とかだったんで、8万ぐらい増えたのかな。で、あ、私なんか最近ジェム開いてなかった気がする。そう、ジェムもね、貯めたいんですよ。アケメネス装備を、T1 騎兵用にフラットバフつけたくて、その多分リファインで鬼のようにジェムを使うと、私、ざっと計算した限りは200万ジェム以上は使うなって思っているんですよね。分割払いができるので、続集都市よりは楽かなと思うんですけれども、あ、はい、溜まってたジェムも全部解放して、今53万かな。で、今ね、トレジャーハントの期間、まだ私、今回はね、全然頑張れてないんですけども、お、さすが、クワトロさん、今回も上位にいらっしゃる。ポポンさん、デュークさん、ブルースカイさん、うちの同盟のメンバー、みんなすごいですね。素晴らしい。桁が違う。はい。まあ、トレジャーハントも、今回も、まあ、可能な限り、5M かなまだ目指したいなと思っていますので、まあ、まあ、ちょっとね、寝ずに頑張ればいけるでしょうと思っているので、ここでも19万、あれ約19万ぐらい稼げるはずなんですよね。今ちょっと開けちゃったけど。なので、今、50万だから、まあ、60、70万ぐらいかな。はい。で、まあ、こんなペースでやっていけるので、まあ、ギリギリね、9月までには200万ぐらい集まるかな、みたいな感じですかね。あ、ララさん、こんじゃるは、どうもどうも。はい、なんとか、ジェムを貯める流れになってきたので、そう、サーバー戦争でね、活躍できるとね、そこでもジェムが貯まるので、で、T13 をこれからまた作れるようになるので、バームもできるようになるはずなんですよね。なので、毎月60万ずつぐらい増えるはずなんですよね。見込み的には。60万ジェムずつ増えれば、なんとかアケメネスのフラットバフのリファインに間に合うんじゃないかと思って今ちょっとね、やっています。はい。っていうので、そう、サーバー戦争で今回結構頑張ったので、あれなんですね、キルなんちゃら、これだ。キル数ランキングに、初めて11位から50位、50位以上に入りましたね。でこれも開けよう。愛知系ジェム、行軍短縮ね。いくらあっても困らない。で、訓練8時間、回復8時間。はいはいはい。まあ。いいアイテムだ。はい、こんな感じですかね。あとは、またジェムが出てきた。後で開こう。
あとは、同盟総動員ですね。予定通りですね。きっちり3500稼いで、自分の個人スコアのリワードですね。3500を達成することができました。3回クエスト追加受注したんだっけかな。なので、ジェムのプラス的には5、6000だったかもしれないんですけれども、まあまあ、エピック将軍が手に入ったんでよかったねという話と、何より、同盟ランキングリワードですね。うちの同盟トップになったので、2万ジェム、ここでももらうことができましたと。これですね。同盟ランキング、1位ということで素晴らしいですね。うちの同盟の皆さん、めちゃくちゃ頑張ってらっしゃいました。はい、3500達成者が多すぎると思います。素晴らしいです。はい。で、ということで、この同盟総動員のそうアイテムで、この総動員宝箱ね、これ開けてなかったんで開けよう。342個。いや、素材箱、マジ嬉しい。そう、アケメネス装備を、作っていくにあたり、そう、アケメネス装備のね、数もね、それこそ Excel で、それもね、数数えてたんですよね。あれどれだっけな。プラン。ここだ。アケメネス必要数。そう、アケメネスを、私、属州の市長が、8人いて、かつ、防衛将軍がいて、で、アタッカーの、エレクトラにも装備させたいなって思ってるので、10セット必要なんですよね、アケメネス装備って。で、必要数数えると、800、赤の宝石とかが800とか700とか必要なんですよ。で、ドラゴンの鱗に至っては1300も必要で、これで全然足りてなくて、ドラゴンに、餌あげるの悩むぐらい、お、ちょっと待てよ。キングコングの影のラリーが知ってる。そう、10セット作りたいんですよ。ちょっと待ってくださいね。ちょっと、キングコングの影のラリーはめちゃんこ大事だわ。キングコングの影のラリーは、殴るだけで、あれがもらえるので、命の源がもらえるので、見たら即乗ります。よし。他はもう間に合わないからやめよう。はい。そう、そんな感じで、そう、必要数ですね。そう、43中40、30とかなんですけど、これ、ドラゴンの鱗だけですね、そう、登場回数が多いので、必要数が多いんですよ。で、逆に隕石なんかはね、少ないんですね。隕石と骨が。隕石と骨はね、ドラゴン装備の時に確か多いんですよね。特に骨かな。ドラゴン装備の時に確か骨とか皮が枯渇したんですけど。はい。っていうので、そう、アケメネス装備を、作っていくにあたり、そう、この辺が大事、かつ、多分最初にリファインかけるのきっと HP なんですよね。なので、この HP に使う頭と下ですね。タレの部分ですかね。はい。ここは、しっかり確保先にしないとなーみたいなのを思っていますと。まあ、2セットぐらいは今確保できてるんですけれども、そう、なかなかね、10セットは厳しいまでも、その4セット分ぐらいはね、さすがに用意しないと跳ね取り仕掛けるの無理だろうなと思っているので、ちょっとこれをね、頑張ろうかなって、はい、思っている中での、さっき決勝がね、手に入って、すごく嬉しいです。あ、ララさんありがとうございます。エクセルにまとめると、はい、これも実態いくつ必要なんだろうと思って、はい、各部位ごとの必要数を、そう、縦に出して、横で総数をその掛け10してるだけなんですけど、で、そう、部位ごとにつくやつですね。はい、属州都市系は、ここに4つもあるんだ。行軍速度ってこの2つだけなんだとか
荷重がつく、この指輪、足、上、マジいらないなとか、の、じゃあ、こっちは足は行軍速度がつくからまだいいのか、この指輪がな、荷重、特殊の広域みたいな、あべこべなんだよな。これ嬉しくないんだよな、これ。はい。採集する、神徳、神徳女王たちにつける用のやつも、あの、暇な時に強化してるんですけれども、なんか、指輪うまくいかないなと思ったら、指輪そもそも出ないみたいなのとかね、ついでに見てました。はい。はい。これは、あれですね、もともとは、スピードアップとか食料、今どんだけあるのかなみたいなのを、算出する Excel がどんどん増えに増えて、シートが増えてきましたね。オークションで VIP とか賢者の石とか、だいたいこれぐらいで取引されてるわっていう記録を残したり、はい。あと、兵士の計算のやつですね。これDSN チャンネルさんと、ララさんのコラボの時にやってたやつを、ああ、本当だと思って、私も、あの、メモらせてもらって作りましたみたいな。わかる、私の Excel もやばいです。そうですよね。いや、そうなりますよね。いや、てかそう、それをしないと、その消費還元とかの、スピードアップとか資源の無駄遣いを防げないので、そう、使いすぎて枯渇して、次回クリアできなかったらバカみたいになっちゃうので、そう、これをやらざるを得なくてめんどくせえなって思いなつつも、めんどくさいなと思いつつ、こういうのまとめるの大好きなんで、やってるんですよね。はい。そう、なんか、ここには、なんかいろんな情報ですかね。君主のアビリティはこれをつけようみたいなのとかをまとめていたりとか、いろいろ残してます。はい。あ、またデータの話に戻ってしまった。平見さん、私も PC 欲しくなります。あ、Excel は必要だと思います。ちょっと手でやるには限界があります。メモするには限界があります。あの、エボにやるにあたって、ヒドラのレベル 4? すげえのが出てる。Excel は重要ですね。よいしょ。ヒドラ。君主エキスポが欲しいんだ。君主エキスポが欲しいんだ。よいしょ。OK。ララさん、Excel の使い始めはアンデッドの時に送り出す援軍で、兵を5分割してきっちり送れるようにって始めたんですけど、その後めっちゃ活用するようになりました。おー、すごい。アンデッド援軍送ったことないな。私まだ援軍自分のやつで手一杯でやれてなかったんですけど、なるほど。5分割で送るってだいぶ優しい世界。平井さん、ピラミッド探しながら聞いてますか？スマホ投げつけたくなります。いや、本当ですよ。本当ですよ。もうピラミッドね、もうなんか全然見つかんないですよね。もう、いや、今回ね、まだピラミッド全然やれてなくて、2か、2か。そう、いつもはね、PC で、夜な夜な頑張っているんですけれども、最近、Excel でさっきまでやってた、サーバー戦争の記録残したりとかなんかやってたら、なんか全然時間なくて、まだピラミッド全然やれてないんですよね。いや、見当たんなくて嫌になっちゃいますよね。見当たらない。見当たらない。よく出そうなところをちょっとだけ見てから行こう。ララさん、うちはきっちり上から援軍もらえるので、とにかくお前はサブアカサイズの城に援軍を送れって指示されていたんで、中身を空っぽかつ援軍を効率よく送るというのです。大きな同盟すぎると意外とそこまで援軍頑張らないのかもですね。あ、なるほど、そうか、サブアカ、そうですね、サブアカに報酬を上げるためにそうなってくるのか。レベル3見つけたんで一応ブックマークしとこう。確かに、サブアカが多い同盟だと。いや、ですね、
うちも、援軍は結構援軍お願いしますって言ってらっしゃる方がいるんですけれども、なんというかめちゃんこ強い方がたくさんいらっしゃるので、私が援軍を送らなくても賄えるっていうのが実態な気はしますね。めっちゃ皆さんお強い人で、私なんかが出張らなくてもみんなを助けてくれるっていう、はい、私も助けられるようになるの方がいいかなとは思うんですけども。サブアカに報酬というか同盟全体でたくさんポイントをゲットするためかな。なるほど。サブアカ報酬じゃなくて、これか、同盟スコアリアードとか同盟ランキングの話ですね。P ユーズ、援軍は相手を助けるのもありますが、ポイントを取るために他の人の普通に強いお城に援軍に入れる人もいますです。それでポイント取れるんですか？それ知らなかった。人に援軍を送ると自分もポイントもらえるんです。さっきのラダさんがおっしゃっていた、みんながポイント取れば必要な同盟スコア伸びるよねの理屈は分かりましたのと、援軍を送るとポイント増えるんだ。いや、知らなかった。知らなかったです。なるほど。それは、ちょっと兵増やしたら私も積極的に援軍を送りたくなるな。全然知らなかった。なるほど。なんか、君主スコアランキングとかって、なんで差異が生まれるのかなと思ってたんですけど、そういうことなんですね。君主ランキングを表示。考えてなかった。うちの同盟は、あれなんですよね。アンデッドは、2週間に1回、サーバー戦争の時アンデッドをスルーしてるんですよね。なので、そう、前の同盟の時はなんか時間をずらしてやっていたんですけど、なかなか今はアンデッドもそういえば、そう、今週もなかったから、ちょっと忘れていたところがありましたが、なるほど。アンデッド、そんな仕組みになってんのか。アンデッドの説明してほしい。今度おしゃべり会の時、ぜひお願いします。ぜひ知りたいです。あんまり分かってなかったです。アンデッドのところ。そう。そう、ちょっともったいないですよね。なんかなんだっけ、工場兵器の損害が大きくなっちゃうからみたいなところだったりとかが理由みたいなんですけれども、なんとか同盟の資源土地に送ったりして賄えそうな気もしつつ、なかなか短い時間でそれをやるのも多国籍同盟大変なのもあるかみたいに思って、特にそうなんだで終わってるんですけれども、そうなんですよ。なのでサーバー戦争中はアンデッドなかったので、なんか最近そういえばアンデッドやってないやーっていう感覚でした。確かに今ジェム欲しいからアンデッドやってほしいな。ララさんがジャルさんのところにゲスト出演するよう近い。もうララさんいろんなところに出張で、お女王様を召喚するのにおいくら万円かかるのでしょうか。よし、出そう。そうだよ、そう。ラオ様おめでとうございます。配信見ててめちゃくちゃ面白かったです。交渉のところとかすげえ面白かったです。大変だとか、私が王を目指すことは多分、仮にあったとしても1年以上先だと思うんですけれども、なるほど、なんか事前になんかメールなり文章なり作っておいて、即交渉できるようにした方がいいのかもな、みたいなのをなんか思いながら見ててとても参考になりました。ありがとうございます、涙。いや、おもろかったです。おもろかったって、ご本人はね、絶対大変だろうなと思いながら見てたんですけど、
交渉中に攻撃が走った時とか、気が気じゃなかったんじゃないかなとか思いつつ。よしよし、ピラミッド出すぞ。はい。何の話だそう、同盟総動員は、良かったですっていう話、あとは、ワールドボス、あ、キングコングの影。よっしゃ、ダブルドロップ。ナイス。あとは、キルリワード、同盟ランキングリワード。あ、これね、防衛で勝利したやつ。はい。8メガ消費で 110M とか、オークションで、賢者の石を買ったりとか、なんかいろいろしてました。バイキングは、あれ、なんかレベル39で、そうか、ダメージを食らい始めちゃいましたとか、なんか、いろいろね、記録を残してましたと。あれ、ワールドボスは30位ぐらいでしたね。はい。で、なんだっけ、あと何かを話そうと思っていたんですけども、魔女に出したい。忙しい。もう、最近は、魔女の優先度が上がって、ラリーが忙しい。はい、もうどんどんスタミナがなくなっちゃうよ。はい。で、同盟総動員は次回エピックです。で、そうだ。マヤの啓示ですね。マヤの啓示。今回はめちゃくちゃ頑張りまして、11,400点ですかね。で、なんとか1位に。最初、1800点だったんですよ。1800点だったんですけど、この同率、この後からこの読めないなんとかバウさんが、1800点で同じ点数叩き出してきて、同じ点数なのになんか私3位にされてて、なんじゃそれはって、すごい、リセマラをして、11,400まで伸ばしましたということで、ちょっともうこれ以上はね、辛くてやりたくないので、なんか、ツイッター上で見た、めっちゃすごい方が11,550とかだったかな。はい。あれが多分天井なのかなとも思うんですけれども、はい。ちょっとそこまではね、無理でしたね。でも11,400だいぶ頑張ったと思うので、なんとかね、1位でフィニッシュしたいですね。マヤすごいありがとうございます。はい。頑張りました。カイサルが欲しいです。いや、マヤめんどくさいですよね。いや、本当に、マヤは、もう、ただただ、引きを頑張るしかないですね。ララさん、スコアが同じ時は先に取った人のが上のランクになるんじゃなかったでしたっけ？いや、違ったんですよ。スクショを取ればよかったんですけど、私なんか2位、もともと1800で1位だったんですけど、気づいたら3位になってて、2位の方が1800で同じ点数だったんですよね。なんか、大体同じスコアの時って先の人有利な気がするんですけど、同率の意味だったのか。そう、やっぱ、ひらみさん、後の人が上になります。やっぱそういうことですよね。そう、多分後の人が上なんですよ。あの意味不明なんですけど、普通に考えて同点だったら最初の方有利だろうっていう感じがするんですけど、マヤは、そう、後の人が、スコア、ランキングは上になってました。はい。ランキングの設計ミスってんじゃねえかって言いたくなりますが、はい。ひらみさん、マックスは11,600。なるほど。11,600か。いや、もう11,400でもう無理です。頑張りました。そう、まだ点数伸びる余地はあるのは理解していて、私、ちょっとダメージ食らっちゃってるんですよね。それで1位取ったことあって申し訳なさすぎました。まあ、仕様なんでしょうがないと思います。そうなんだ、同率でってことですね。そう、エレクトラとジョン・ビフォードとキュロスとか、あと誰だこいつもそうだ。ナポレオンとか、その HP が全開じゃないメンバーがいたんですよね。回復のルーンが足らなくて回復しきれなかったんですよね。きっとこいつらが全開だったら、スコアが多分もうちょい伸びたはずなんですよ。11,600マックスいけるぐらいだった気がしたんですけど、ちょっとね、これ惜しかったですね。
この時は本当にエピックバフこだわって、まあ、兵を率いる方法はね、そうでもなかったかもしれないですけど、この四季粗相が、2つと、生存の規則と、戦場病院と、で、不滅なしもついててっていう、もう考えうる最高の構成ですね。豊かな食料もそう、最初これ出るまで、あの、リセマラしてたんで、はい、この最強セットになるまで、ひたすらリセットを繰り返して、やりました。だいぶ睡眠時間削れましたね。これをやっててピラミッドをおろそかになったっていうのもありますね。はい。ピラミッドが今ちょっと点数が低いのはこれです。マヤを頑張りました。はい。ちょっとね、ピラミッドで1位なのはちょっと無理かなと思ってるんですけど、マヤだったらね、マヤだったら1位目指せるかもなと思って今回ちょっと頑張ったんですけど、これで1位取り逃したらもう次回頑張らないかもしれないです。はい。そうカエサルをね、なんとかゲットしたいなと思います。まあ、カエサル以外にも、どれだっけ、そう、この戦争の、部隊転移アップとかが欲しいなというのがあったので、はい、結構頑張りました。ひらみさん、全部毒気出すの無理ゲーです。はい、無理ゲーですよね。いや、そう、今回全部毒気出すまで頑張りました。マジで辛かったです。マジで辛かった。本当にやってらんない。いやー、そう、全ステージちゃんと毒気を出さないとダメで、そう、ただ毒気出たからといってバフが弱いとその後勝てないしっていうので、すごい運ゲーですよね。あ、はい、そう、全部毒気出しました。なので、本当に、HP が今最後は HP 全開でクリアしてたら絶対マックスいけたと思ったんですよね。まあ、ヒールが足んなかったんですけど、そう、ちょっとね、悔しいです。はい、全部毒気頑張りました。あのあれでさ、私、ずっと見たくても見れてなかった、なんだっけ、推しの子と、スパイファミリーと、あと、チェンソーマンをお供に頑張りました。ひたすら、一度漫画とかで読んだことがあるから、がっつり見なくてもいいやつ後ろで流しながら、おもろいなと思いながら、アニメを見ながら頑張りました。はい、アマプラ、入ってるのに全然見てなかったんですけど、アマプラが活躍した日でした。はい。何の話してんだっけまあいいや。はい。ということで、前の掲示が、あと3日間ということで、木曜日までなので、これですね、リワードが、どこだそう、50位まで手に入って、だいたいみんなそんなに頑張らないんで、なんとかね、なんとか、四季早々ですね、3人で対列組むと、333%になるよっていうチートアイテムさえ序盤で集めるとこだけ頑張って、もう出なかったらリセマラするっていうのを繰り返すだけで、少なくともゴールはいけるので、で、ゴールさえいけばね、50以内にはきっと入れるかなって感じなので、それだけでもね、頑張ってもらえると、リワードがもらえるのでいいかなって感じがします。ララさん、マヤ1回ぐらいはプレイするか、1回ぐらいは、1回ぐらいは、頑張りましょう。普通に、普通に、戦争の宝箱から出てくるやつ、美味しいし。バトルフィールドないし、今回は私もやろうかな。そうなんですよ。そう、今回はそう、コンスタとか BOG がないタイミングなんで、スーパーレアが落ちてる。そうだ、さっきキングコングやってたやん。もうね、命の源が落ちるやつはもうね、優先的にゲットしないといけない。そう。また、
ひらみさん、めんどくさくていつも夏休みの宿題状態です。いや、そうなんですよ。私もいつもそうだったんですけど、それやると、ランカーになれないんですよね。なんか、もう時間がないから諦めようってなっちゃって。なので、ちょっと今回はね、ランキングを狙いたくて、もう最初から頑張っちゃいました。でも、私もこれまでずっと夏休み状態でした。大体ね、そもそも、JAL さんは夏休みの宿題踏み倒す派だったので、はい、やってないっていうね。ララさん、ギリギリになって最後ステージ19くらいで時間切れだったことあります。わかる。わかる。私もギリギリでやってうわーってなった思い出が。そもそも、なんか強バフが取れないと、その、ステージ19とかに行くの最近厳しいですからね。なかなか引けないと、沼にはまるじゃないですか。あれが辛くてもう、とりあえず一回は先に全クリはしときたくて、早めの全クリおすすめです。そしたら、なんか、まあ、いっかってなるんで。はい。で、そう、命の源今集めてますっていうところですかね。一応サーバー戦争の、ため、サーバー戦争をガチるときまでに1万集めたいなと思っていて、今3000なので、このペースで、集められたら、1万厳しいかもしれないんだけれども、まあなんか近いところまで集められないかなと思って、いろいろ交換するやつとかも命の源を、選んで、まあ1ヶ月で1000ぐらい増えてんのかな。もうちょいかな。はい。今後もエコなサーバー戦争の活躍ができれば、増えるかなと思っているので、ちょっと命の源を意識して増やしたいかなと思っています。はい。サーバー戦争を見越した時の、マヤの掲示のリワードに、あ、戦争のスーパーアップあるじゃんと思って、これが欲しいと思って、特にこの舞台転員アップスーパーレアが欲しくて、はい、ちょっとね、頑張りました。1時間舞台転員に100%アップ、これいいですよね。これもなかなか手に入らないアイテムだなと思っていて、これ、これ、これが欲しいために頑張ります。頑張ってます。はい。振り返り系は、あとは、はい、いつも通り、トレジャーハントは、今は、7500しか稼いでないんですけども、5億目指して頑張っていきますっていうところ。軍隊の招集は、まあ、あんまり今、兵を増やしたくないシーズンなので、30か50ですね、無理ない範囲で達成を目指してやっていこうと思っています。で、王の花道はもうメフメトは必要数集まったかなっていう感じなので、適当に無理のない範囲でやろうかなと。特に闇市がですね、5日目に開放される闇市で100個購入せよが、ちょっとだいぶジェム消費が激しいので、多分今回はスルーします。今後、王の花道を頑張るときは、なんだっけ、これじゃないとき、どれ。今ね、ぬるい達人を目指す旅なんですよ。達人を目指す旅はね、ぬるくてとても優しい、素晴らしいイベントだと思うんですけど、そのデイリーの活躍度が120点になったら、全クリできるっていう、これもね、大体全人類が全クリできるように設定されているような非常に優しい、まあ、さすがにレベル低い方は大変だとは思うんですけども、それなりのレベルのキープのレベルがそれなりの方はね、達人を目指す旅は大体クリアできるのかなと思いますと、やっていれば。はい。っていうので優しいんですけど、そうじゃなくて、モナークイベントだっけ、名前忘れちゃったんですけど、蘇生を8万人やりましょう。離脱兵を10万人やりましょう。闇市から200個買いましょう。みたいな。これとね、似たようなインターフェースで、クエストがえぐいやつ。ララさん、達人を目指す旅は毎日受け取らないといけないので、報酬受け取り忘れてクリアできないことはあります。なんともったいない。それクリアしてるのにってことクリアしてるのにクリアしてないなるほど。
これ、取り忘れをしたことなかったけど、そうですね。確かに取り忘れたらそうなるのか。しかもこれ、ぴったり10日間しかやらないので、そうですね。1日でも取り逃すと、下までいかないですね。なるほど。気をつけてもらって。そう、これ、わかりづらいですよね。イベントセンターで、なんか、マーク、一応確かつくとは思うんですけども、そこを見逃したりとかしちゃうと、あと今 PC 画面だから、こうやって横に並んでますけど、スマホ画面の時ってなんか折りたたまれている位置に確かあって、分かりづらいんですよね。見逃すのはよくわかる。ヒドラがあった。ヒドラ4があった。はい。もったいないので、もったいないお化けなので、ぜひぜひ。アクティビティは毎日145クリアしているから、そうですよね。大体、もう紳士のたしなみで毎日145クリアしますので、多分。はい。なので、完全なるもらい忘れ。まあ、でね、私もなんか今笑っちゃいましたけど、私この偉大な将軍の宝箱の無料でもらうやつすごい忘れるんですよね。これ今日も忘れてて、本当は昨日の23時とか24時とかに受け取れるはずなんですけど、すっかり忘れてて、今日の朝受け取ったりとか、めちゃくちゃやるんですよね。なんか、こういうのこそ通知出してほしいなって思います。それもわかる。ありがとうございます。いや、あるあるだと思うんですよ、これ。エボニーあるあるだと思うんですよね。この、なんか、これこそ宝箱出せよって。活躍度クエストもそうだけど、偉大な将軍の宝箱をタダでもらえるときに宝箱アイコン出してよってめっちゃ思うんですよね。はい。はい、もうこれはね、もう本当にめちゃんこ損してます。はい。あとなんか話そうと思っていたんですけど、そう、振り返り系で1個話さなきゃいけないと思ってたのが、これですね。はい。この初回購入が、テオドラさんですね。アイテムドロップが増える、素晴らしい将軍だと思いますと。はい。まあ私は持ってないんですけど、私はまだ無課金を貫いているので、持ってないんですけど、どうやらテオドラさんの次に、サッポーっていう、女性の将軍が今後増えるみたいで、しかも、ある時間帯にログインした方には、無料でゲットできたと、先行でゲットできてしまったと、まあ多分バグなんですけど、バグだけど、どこにも声明が出たりとか、その将軍の情報は一切出てないんですけれども、はい、ツイッターとかね、いろんな各所で情報が上がっていたり、うちの同盟の方もゲットしていたんですけど、はい。ピーユーズさん、はいはい、もらいました。羨ましい。羨ましい。はい、テオドラさんの次の将軍として、サッポーっていう新しい将軍が今後、この初回購入ギフトでもらえたり、あとはこの文明の用語書、なんだっけな、なんか、私も、かけらがもらえるやつはスクショを取ったんですけれども、ララさん、テオドラじゃなくてサッポーになるんですかね。私はもらえた。平井さん、私もみんなもらっとる。羨ましい。はい、そう、サッポーさんのスクショね、ツイッターとかにはあげたんですけれども、はい、多分、テオドラさんが、多分、新しいやつとして、変わっていくのかなと、サッポーに変わるのかなと思われますと。というか、サッポーは、目玉将軍だと思うんですよね。これまでにない基軸の、ちょっと画像が出せなくて申し訳ないんですけれども、その新しく出る今後出ると思われるサッポーっていう将軍は、持ってるだけで効果が出るという、はい、もう担当感なんて目じゃないですよね。はい。はい。
担当官とか属州都市とか、この特定の場所にセットしてたら効果がありますよみたいなやつがいると思うんですけれども、それどころじゃなくて、サッポーさんは、持っているだけで建設速度が早まりますよ。建設速度が10%速くなり、かつ、建設の無料時間が、25分伸びるっていう、その建設特化、持ってるだけ、もうこの将軍っていうリストの中に、持ってるだけでスキルもつけず、育てることもなく、能力を発揮するっていうね、なんかイかれた将軍で、よくある常在型能力とか、持ってる所有バフなんですけれども、はい。めちゃくちゃ強いと思うんですよ。アララさん、アーサー王、テオドラ、サッポー、どんどん良くなってますね。いや、そうですよね。アーサー王、アーサー王なんて、アーサー王持ってる気がする。アーサー王持ってないわ。持ってないっていうか、持ってたけど捨てちゃったわ。はい。どんどん良くなってると思います。テオトラも普通に強いと思いますが、あと、サッポーは多分一段抜けてる感じかなと思っていて、建設速度が10%上がるって、私の時代はアーサー王でした。テオドラも欲しかった。そうですよね。昔からやられてる方はそうですもんね。アーサー王の時に、課金してアーサー王をゲットしてたとしても、テオドラはもらえなくて、今回はテオドラの時もらえなかったのになぜかサッポを配られる。配られるっていうかね、多分絶対バグだと思うんですよね。所有するだけで、効果を発動するなんていう新機軸の能力が、目玉将軍にならないわけないと思うんですよね。多分、よくある、他のゲームでありがちなのが、そういうシリーズが、5種類だか6種類だか出て、もうその中の1個がもらえるみたいな、多分そういう中の1つで、他にもなんか持ってるだけで射撃が強くなりますとか、デバフがかかりますみたいな、いかれたやつも目玉将軍として今後出るのかなとは思うんですけど、その中の一つな気がしていて、ただで配るつもりはなかったんじゃないかなっていう案の定ね、速攻修正されていたので、いやー、あれをね、サッポをね、もらえた方はね、ほんとね、ラッキーだったと思います、マジで。すごく羨ましい。すごく羨ましいし、私、今のところ、ひらみさん、テオドラの前、アーサー王だったんですね。ララさん、そうなんですよ。使えない。でもまだ使ってます。かっこ初期からいるから捨てられない。ああ、思い入れのあるカード。はい。面白い。確かに。最初にゲットした将軍は、なんか残しちゃう。最初に無駄に育てた将軍はちょっと捨てられなくて、私もこのフリードリヒさんとか、もう全く使えもしない、射撃兵 HP が35%アップっていうね、なぜか育ててしまった彼も、捨てるに捨てられず、ベンチボーマーになってるんですけど、はい。今後その所有するだけ効果あるような将軍が増えた時に、暁には多分この方はいなくなります。はい。そう、今のところ、無課金を貫いて言いますと、なんというか、無課金でも強くなれるんですよ、みたいなことを喋るときに、でもあなた課金してるじゃないって言うと説得力なくなるんで、無課金で頑張ろうかなって思ってはいるんですよ。ただ、ちょっとサッポが仮にこのテオドラの位置、もうなんか購入したら必ずもらえますみたいな、もちろん金額にもよるんですけど、なんかそんなにお高くなくて、もらえるなら、ちょっとね、課金してしまう可能性がありますね。それぐらいサッポのその建設、持ってるだけで建設が10%早くなるとか25分無料枠が増えるっていうのは、まだまだ私、建設しなきゃいけないものがたくさんあるので、めちゃくちゃ効果が大きいはずなんですよね。めちゃんこ惹かれます。
PU さん、わかる。アッティラまだいます。じっと見られてます。私もアッティラいる。あ、あ、アッティラさんは、そう、舞台の荷重がね、75%アップするっていうね、もうなんか、別に別にあれなんですけど、私、木材の採集量っていう、まあまあいいのをつけてしまったので、あの、木材用資源のお供で使っています。ララさん、ジェム1個でもらえるので、99ピンクジェムで買えるパックでもらえるんじゃないかな。え、それは、99ピンクジェムもらえるパックって、ジェムのとこね、ちゃんと見たことないんですよね。ピンクジェム、ピンクジェム、ピンクジェム。あ、これか。1ドル今いくらだ？まあ、140いくかいかないか。130。こんなん即買うわ。これ、これでもし、殺法がもらえるなら、迷わないですね。迷わないで、課金者を名乗ります。なるほど。そうなんだ。いやー、ちょっと、アンドロイドなら140円。まあ、やっぱそんぐらいですよね。アンドロイドです。なるほど。ひなみさん、今回、棚田さん全員召喚するためにかなりリストラしました。アッティラもかなりリストラ。いやー、はい、まあちょっとね、まだまだ先、今回の、4時のリセットのタイミングで、まあ、目玉として出るのかなと思ったんですけど、結果ね、出てこなかったので、全くだんまりなので、来週なんですかね、それともまだまだ先なのかもしれないんですけれども、ちょうど、12月が、6.5周年ぐらいの時期、確か去年の12月が6周年みたいなのやってたと思うので、6.5そうだよな、シャザワールかなんかに6.6周年なんちゃらって書いてあったよな。あ、書いてないや。あ、違う。実績だ。実績の限定神話。違う。あれドラゴンジャワザール。ああ、書いてない。でも確か6周年だったと思うんだよな。はい、6周年イベントのタイミングが12月だったので、6.5周年にあたる、6月にまたなんか目玉のアップデートみたいなのがあって、その中で出るのかなと思いますと。はい、で、将軍の枠足りないですよね。常に将軍枠1人しか空いてないです。私も、そんな感じですね。まあ、私は多分、解雇できるやつはいっぱいいるんですけれども、どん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 強くなると、将軍枠って多分めちゃくちゃきつくなってきますよね。はい、なぜか育ててしまった彼とかも、どうしようかなと思ってるんですけど、はい、いずれ、いずれお亡くなりになるかもしれないです。さすがに、持ってるだけ、所有してるだけで、効果が現れる将軍ってな、のが出てくると、今度、配下の、将軍所持枠がめっちゃきつくなるので、何らかの緩和とかがあるのかなって思いますけどね。噂の K45 解放がオールスターの後にあるんですかね。そのタイミングで殺法に。いや、そんな気がしますよね。あの、今週末でオールスターが終わって、その次の週の長期イベントが始まるときに、大型イベントがあるんじゃないかなっていう、K の45まで、K の40上限突破で45まで来て、で、それに向けたなんとかダッシュキャンペーンみたいな、ありがちなやつが来るのかなみたいに思ってますね。で、それと合わせて目玉の将軍みたいなのが出てくるというのが、よくあるスマホゲーの流れかなって思うので、だいたい節目のタイミングに来る気がするので、オールスターが終わった後っていうのはね、やっぱ狙い目な感じがしちゃいますよね。
はい、本当にあと半年待ってほしいですね。7周年に、7周年のタイミングの12月とかに開放してほしいです。ちょっと、今のタイミングやめといてほしいな。頼む。はい、まだ1年も経ってないのに上限突破とか、ちょっと、やめてほしい。やめてほしいよ。私今何日なんだ？私何日なんだ？私は、ここじゃない。ここじゃありませんでした。繁栄だった気がします。繁栄。そう、まだ私、218日間しかログインしてないので、1年もう全然経ってないんですよね。それなのに、そんな、激動な変化はちょっと求めてないので、お願いします、運営さん。もうちょい待ちましょう。はい。250日まで、あと32日間ということで、あと1ヶ月ですかね。はい。1年経たずに、とりあえず計33はいけそうですね。まあ、計33はしばらくステイしてようかなと思うんですけれども、はい。なんとか、無課金でもいいペースで進められていると勝手に思っています。が、サポが来たら私は無課金じゃなくなるかもしれませんって言っときます。はい。ということで、そう、殺法事件がね、ありまして、殺法による建設が早くなるっていう常在型能力、所有するだけの能力を出すっていうことは、それこそやっぱり計40の上限突破ありそうだよねとか、このスピードアップがめちゃくちゃ大変なのを緩和させに来てるよね、運営っていう感じがしちゃってますね。はい。まことしやかに噂されてます。よし。はい。っていうので、まあね、自分のペースで、各自自分のペースで、地道に強くしていけたらいいのかなと思いつつ、将軍枠が広がるのはウェルカムなので、運営さんよろしくお願いしますというところで、頑張りたい。ピールさん、殺法事件。最初の頃にこの人いたらスピード節約できたな。いや、そうなんですよね。なんというか、信じられないほど節約できるはずなんですよ。あの、めちゃん、めちゃんこ建設できるんですよ。で、これ別に建設に限らずに訓練とか、研究とかいくらでもやりようがある、その広がりのある能力だったので、なんか、ね、夢が広がりんぐな感じですよね。いやー、なんかおもろいなっていう、すごく面白くていいあれなのに、バグでチラ見せしちゃったのぬるいなとか思っちゃいますよね。奈良さん、計40以上の建設時間やばいと思われるので、きっとそれ待って殺法なんですかね。いや、そうだと思ってます、私は。はい、なんというか、途中で下げるわけにもいかないので、途中で下げるわけにもいかないし、今、頑張ってる人たちの平均レベルを上げないとバランスが取れないっていうのもあってっていうので、考えられた素晴らしい、能力かなっていう、なんかすごくバランスが取れた、なんか頑張って調整した感を感じる将軍だったなって見てて思いました。私、ああいうカード大好きです。ついカードって言っちゃう。ひらみさん、新しいサーバー恵まれてますよね。あ、そうだと思います。スキル、というか、ジェムとかをもらえる機会が多かったりだとか、将軍とかもなんかすごく強い状態でゲットができるので、やばいですよね。まあ、将軍ね、そう、なんというか、戦闘で強い将軍は別にいらないんですけど、そういう、常に得するとか、あのなんかシステムの根幹になる建設とか研究をね、強くしてくれる将軍はね、惹かれちゃいますね。はい、やばい、無限に話しちゃう。計35でも十分建設時間やばかったけど、いや、絶対そうですよね。いや、もう、計33から上げるのでも424とかになってて、やばいですもんね。
この424も結局ギアを変えて、41分すると375ってめっちゃ減るので、それってスピードアップで考えたらめっちゃ減るよねってやっぱなると、殺法でさらに10%減ってって、いやー、殺法欲しい。殺法欲しい病にかかってます。よいしょ。残念。この組み合わせで出そう。いやー、スタミナがどんどんなくなる。よいしょ。はい。では、まあ、いろいろ、話をしてきましたが、今後のところですかね。トレジャーハントの期間なので、皆さん頑張りましょうということで、私、残り探検回数17も残っていますが、なるべくね、毎日、17、20の枠を、使い切り、ただ、レベル3以上を狙っていきましょうというところですかね。はい、34回目ぐらいの、配信のところで、ピラミッドのところの解説をしているので、よかったらご覧いただけたらと思います。で、その他のところはね、いつも通りのイベントですので、長期イベント、いつも通りのやつなので頑張りましょうっていうのと、観覧車はちょっと存在価値が分かってないです。賢者の石とか一応手に入りますが、これにスタミナをかけてゲットするかって思って私は、なんかクマちゃん1個しか確か取ってない気がします。あんまり利回りが良くないんじゃないかなみたいに思っています。で、激得イベントのところ、この過去の秘密ルーレットですね、私もう引いちゃったんですけど、毎日1回引けるので、無料で1回引けるので忘れずに引きましょうと。はい、私はこのジュエリーネックレスをゲットできました。あと素材とお金かな。で、あとは騎士の試練の期間中なので皆さん頑張りましょうということで、はい、ランキングがこんな感じになってますね。まあ、騎士の試練は来週の月曜日まで、続くので、はい、そこまでの長期イベントなので、忘れずにやっていきましょうっていうところです。はい、育てるね、予定があった方は育てるのは今ですと。逆にこれ以外ではアレスの地使うのはやめましょうですね。で、戦術研究は、はい、計36以上の方用なので、スルーします。で、みんな大好き消費還元イベントですね。ジェムが、めっちゃ消費してるんですよ。科学院のクエストで闇市で10個買えっていうイベントが来るんですけど、闇市更新してると、なんかすごくとてもいいギアが出てきたりとかして、2000円ジェムとかでお高いんですよね。はい、そこにゴリゴリ払ったり、オークションでホイホイ賢者の石を買ったりしてたら、すごい使ってしまいまして、なんとか20万で抑えたいなと思ってます。はい、はみ出そうです。20万はみ出たとしても50万は使わない。はい。ジェムのご利用は計画的に。ジェムは、もう装備の強化のために貯めなきゃいけないんだ。はい。で、あとスピードアップのところですね。私、今あんまりスピードアップかけてないですけど、後々続集都市の建設で、がっつり使っていこうと思っています。一応計算上は 5M 分もうスピードアップあるので、クリアはできる。あとはもうポチポチ頑張るだけですと。で、建設スピードアップ私、いつも毎回、あんまり持ってないので、3.5M は無理ですと。1.8M を、クリアしようかなと。それも結構ギリギリなので、しっかりケルベロス買ってやっていこうかなと思っています。もともとね、あんまり、500K から 1.8M は3倍ちょいだからいいかなって思うんですけど、1.8M の約2倍になってる 3.5M で、報酬 1M が120ってなんかあんま増えてないので、そもそも 1.8M で終わらせるのが効率いいかなってちょっと思ったりしてます。はい。
で、回復スピードアップですね。回復スピードアップは、私は、ちょっとはみ出ちゃったんですけど、この 125K で終わりかなって感じがします。うちのサーバーはキルイベントあるんですけれども、基本はもうバブルで乗り切ろうと思って、3日間バブルで多分今回スルーしますと、王の花道も無理やり攻略する必要がないので、スルーします。で、ガウガメラもコンスタンティーノーブルもないので、回復するタイミングないよねっていうところで、サーバー戦争で、一応回復はしていたんですけれども、ここで打ち止めかなって感じがしてますね。っていうので、私が力入れるのは、この建設スピードアップと通常スピードアップ、両方とも属州都市のところで、使っていけるので、しっかり、はみ出ないようにしつつも、きっちり、クリアしていこうと思っています。はい。そんなところですかね。はい。で、皆さんご存知の通り、オールスター戦が、次の土曜と日曜日にありますと、我々の、私の同盟からも、2名ですね、メイシュさんと、さっきサーバー戦争のところで上位にいらっしゃったデュークさんですね、りょうさん、デュークさんが、2人参加されますので、応援したいと思っていますっていうのと、このオールスターベッティングですね、これまた直前にベットできるようになると思いますので、忘れずにベッティングしましょうと。ただこれ私ね、これ全然勝った記憶がないんだよな。はい。そもそもあんまりベットをこれまでしてこなかったんですけど、前回ドバババーってベットしてみたものの、バックはあんま良くなかったですね。はい。次こそは増えてほしいなと思ってます。ピーユーズさん、頑張ってください。いや、そう、頑張っていただきたいです。ほんとね、戦争がお強い方たちなので、りょうさんとデュークさんですね。はい。2.6B、1.6B ということで、私の目線からはめっちゃ強いんですけど、オールスターのメンバーの中では本当にめちゃんこ強いっていうわけでも多分その神々の中の比べたらそうでもないかもしれない中でも、予選を勝ち抜いていたので、このお二人すごいですよね。頑張ってほしい。ララさん、2位が当たると結構バックいいんですけどね。あ、そうなんですね。私は今のところ、得したことがなくて、かけない方が得だったなっていうのが多い。いや、そうなんですよ。サイズ小さいのにね、予選突破されてるんですよ。すごいんですよね。そう、オールスター組の中ではサイズ小さいはずなんですよ。でも、この二方は、やっぱ、兵の作り方だったり、出し方がうまいので、記録をね、残されてて、いや、素晴らしいなと思っていて、ぜひ、続けて、今回も頑張っていただいて、その後も頑張っていただいて、この天井人の聖なるドラゴンをオープンしてほしいなって思ってます。うちの名手やエースの方の活躍に期待しております。そう、日本の方がね、頑張ってるのを応援したくなっちゃうんで、ぜひ頑張ってほしい。で、ベッティングショップが、はい、いつも通り、急に、消えちゃう系なやつだと思うので、忘れずに購入しましょうということで、私が悩んでるのは、命の源を買うか、賢者の石を買うかですね。はい、今困ってるのは、この2つなので、どうしようかなって思ってます。ひらみさん、メジャーですか？私は、あれがわからないです。そう、まだあんまりよく分かってなくて、新シーズン、エリート、メジャーそう、メジャーとかなんちゃらっていうのをよく聞くんですけど、輝きの星とか、うちの人たちがどこに位置しているかはどうやって見るのでしょうっていう探せば映るのかな。なんか、でも輝きの星ってなってるから、輝きの星はメジャーなのかな。
えっと、その、仕組み構造があんまりよく分かってなくて、オールスター前回からメジャーエリート、ジュニアで分かれたんですよね。なるほど。なるほど。輝きの星は大陸名です。そうなんです。なんていうか、大陸名とか、メジャーエリートとかの、なんというか、オールスタージュニア試合ってなってるから、これかな。えオールスターエリート試合。オールスター戦場。オールスタージュニアかな。次回までに確認しておこうと思います。なんか、見れるぞ。なんか違うチームになったって言ってたんだよな。どこになったんだっけな。見方がわからない。そこのチームで見るといいと思います。ありがとうございます。探してるところはあってたっぽい。今どこになったのかをちゃんと見てなくて。あれここじゃないな。準決勝、決勝ここでなんかさらに、いや、神の弔辞じゃないでしょう。そう、違う、輝きの星だからサーバーが1000プラス1041プラスだから、この辺だ、多分。いらっしゃった。エリートです、エリート。エリートでした。オールスターエリート試合のチーム A に、うちの同盟の名手のりょうさんがいらっしゃいますね。戦力順で見れるとこあった気がする。そうなんですか。あれデュークさんはどこや。わからん。なんか今目の端に映った気がする。いらっしゃった。デューク105。グループ A とグループ B にいらっしゃいますね。エリートでした。エリートのグループ A とグループ B にいらっしゃいます。クマ。そうなんです。そう、うちのサーバーから、若いサーバー、なるほど、あんまよく分かってなかったけど、この2から275とかは、これはサーバーの、単純になんかランキング順位とかじゃなくて、サーバーの順位なのか。サーバー1041以降なんですね。そう、サーバー1040以降41以降なんで、比較的若いサーバーなので、参加されてるのかな。だから、若いサーバーの中では、別にそんなめちゃんこ低いわけではないよ、みたいな、そういう感じなんですかね。りょうさんグループ A、デュークさんグループ B、いらっしゃいました。はい、そう、この辺も、なんというか、あんまり関係のないところなので、あまりチェックしてなかったんですけど、なんというか、よく知ってる方が出られるってなるとやっぱ見ちゃいますよね。そう、それもあって、オールスターベッティング初めて真面目にブワーってかけたんですけど、結果は散々だったんですけれども、はい。おもろいなと思ってます。はい、こちら、週末ですね、オールスター戦がありますので、ぜひ応援できたらなと思っています。いろいろ話をしていたらまた今日も、12時を超えてしまった。一通り話したいことは話せたかな。
今日の内容的には、データ勢ということで、サーバー戦争ですね、情報を残し始めましたということで、サーバー戦争の、記録とかを見て、強い人の、動きだったりだとか、バフとか構成みたいなのをね、なんか将軍はなかなか真似はできないかなとは思うものの、それ以外のところで多分真似できるところとかはあると思うので、いろいろ参考に見る人をね、ウォッチする、人を決めるみたいなところとかがね、できるかなっていうのと、はい、いろんな人のネットスコアを見ることができるので、閻魔帳として、一人確認をしていようかなって思っていますっていうところ。あとは、スピードアップの消費期間なので頑張りましょうっていう感じですかね。はい。重要なのが、マヤの掲示が、木曜日に終わっちゃうので、皆さん忘れずにクリアしましょう。マヤの掲示で、個人的に最も重要なのはこれです。はい。3つの変態で派遣するとき、すべて 333.33% アップするっていう、これがチートなので、必ずこれをゲットしましょう。序盤でこれをゲットできなかったらリセットして戻りましょう。っていう、それぐらい、これがあるかないかで、全クリできるかどうかが決まると思います。はい。ただ、なんか、半年ぐらいとか前は結構出やすかったんですけど、今これすごい絞られてる気がします。全然出てこないので、きついかなと思いますが、ぜひ、これをゲットするかどうかでゲーム変わると思うので頑張りましょうですかね。重ね掛けできるので2つゲットできるのがおすすめです。はい。で、はい、マヤが、今週末までです。ピラミッドが、この1週間、あと残り1週間ですかね。ピラミッドも、無課金で、大量にジェムがゲットできる素晴らしいイベントですので、素晴らしいイベントですが、めちゃんこきつくて大変なので、ほどほどに頑張りましょう。おすすめのスコアは、個人スコアのね、200M。200M までは、結構現実的なラインだと思うので頑張りましょうと。それ以降はね、1億ずつ集めなきゃいけないんで、レベル5結構取らないといけないんですけれども、200M は、なんというか、階段上に報酬が増えていって楽しいので、特にね、なぜかシルバー2からシルバー3がポイントが少なくて優しいっていうね、親切設計なんで 200M 頑張っていけたらと思います。はい、そんなところですかね。はい、いつも通り消費還元今週も頑張って、来週の、金曜日からまた次の金曜日から、資源の消費還元が始まりますので、それに向けてね、この報酬をしっかり貯めて、資源の消費還元に備えていきましょうというところかなと思います。はい、私も、しっかり今日ね、王の対決の建設、よいしょ、くるくるした。王の対決のちょうど都市発展のタイミングなんで、今、このタイミングでしっかり、あんまりリソースをかけずに、資源生産土地をね、アップしながら、頑張ってますというところです。はい。そんなところで、すみません、今日ちょっとね、スタートに、音声がうまく入ってなかったりとか、いろいろありましたが、今日も、ご視聴いただきありがとうございました。で、今終わるタイミングで視聴者数が跳ねた。面白い。これから終わります。はい。いつもね、コメント、P ゆずさん、ひらみさん、レックセルさん、ララさん、コメントありがとうございました。コメントをいただけるとね、その場で、いろいろ喋ることができて、非常に助かります。ありがとうございます。はい。またね、来週の火曜日も、同じような時間帯でポニーのプレイ配信をやっていこうと思いますので、よろしくお願いします。今日ツイートさせてもらったんですけど、めでたくチャンネル登録者数が200人を超えまして、皆様ありがとうございます。とはいえ、YouTube の管理画面で
YouTube を見てくださってる方の登録してる人の割合みたいなのが見れるんですけど、視聴者の7割が登録されてないっていうのはね、分かってるので、もっと登録してもらえると実は増えるっていうのも分かってますと。いうので、ぜひね、チャンネル登録してもらえると嬉しいですということをね、最後に言っておいて、おしまいにしようかなと思います。皆様ありがとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。はい、ちょっと、ぐだぐだ喋りながらやってしまうプレイ配信でありますが、皆さんとね、あるあるを共有しながらやれたらなと思ってますので、ぜひお気軽にコメントしてくださいということで、今日の配信はこれにて終了したいと思います。ここまでのご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録やいいねをしていただけますと幸いです。はい、それでは今日もおつじゃる様でした。ありがとうございました。また来週お会いしましょう。